こんにちは、今日はロールオーバーサム、右手のロールオーバーサム、これなんでやるかって、サムフリック、この後こういうのが入ってくるので、その予備動作として投げるものですね。すごく重要なので、ちょっとやってみましょう。右手ロールオーバーサム、どうぞ。やり方いきますね。レギュラーグリップに握って、左にボール、右にティップなってますね。ここからグイッといったら、はい、ストップ。はい、この状態ですね。ここで親指の上、親指にバトンが転がります。で、さっきから落としてます。これ落としちゃっていいです。いいですか？ここでこうなったものが、こっち側ですね。右側、自分の右側にバトンを落とす。いいですか？ここから落とすっていう練習をしてください。はい、どうぞ。親指でバトンを落とす。あ、いいですね。で、今いいですよ、手首動かさないでね、このまま落とすだけ。はい。で、この形ですね、親指しっかり前に向かって出てますね。で、この4本の指は閉じてグーのまんま、この形をね、覚えてください。はい、悪い見方いきますね。はい、これ持ち方いいですね。ここから行くんですけど、この時に落としたいのに、あら、行かないよみたいなにね、なっちゃってますね。これ行かないですよね。だから4本の指は閉じると、あー、行けましたね。これちょっともう一回行きましょうか。はい、もうにゃーっと手開いちゃうとね、これ止まっちゃうの、バトン、あら、あー、止まっちゃったってなっちゃうので、しっかりと4本ね、指はぐっと閉じて親指を突き出す。さっきやりましたね。あー、そうです、これ覚えてくださいね。いいですか？あと、たまにね、もう一点、開くんだけど、はい、バトンが、例えばここで、こっちに落ちたり、前に落ちたり、いかないっていうのも良くないですからね。右側に落としてあげる。右側に、これ覚えてください。こっち行ったりね、こっち行ったりしないように、右に落としてくださいね。あと、もう一個ね、悪い例としては、上げちゃう。ほいって、親指でね、あ、まだ上げないでくださいね。まだ親指にしっかりと転がして落としてあげると。これをね、まず覚えないとサムフリップ、サムトスができませんのでね、覚えてください。さあ、皆さん、右手ロールオーバーサムいかがでしたか？このロールオーバーサム、サムフリップ、親指で投げる練習の予備動作で、しっかりと親指に引っ掛けるというね、すごく重要なものになってきますので、この右手ロールオーバーサム、左手もありますけどね、両方をしっかりとこう乗せてあげるという意識で練習をしてください。で、もちろん別にここで取ってもいいですけどね、重要なのは親指の上で乗せて右側に落としてあげるというのが大事になってきます。この形覚えてください。練習しましょう。